コロナウイルスの影響というのは単に我々の健康生活だけ影を落としているわけではないようです。すでにこのコロナウイルスの影響でリーマンショック以上の経済的な損失というのが発生しているといういくつかの試算も出ているわけです。リーマンショックはですね、実は経済の、内部的な要因、つまり経済に起因する経済の恐慌であったわけですね。ところが今回のコロナウイルスの影響というのは経済外の要因、つまりリーマンショックは経済の中の問題があったから、その経済の中の問題に対して対処すれば経済的には立ち直る方向性というのが見えていたわけですけれども、今回のコロナウイルスというのは経済ではないところに原因があって、それが経済に大きな影響を及ぼしているという非常に重大な事態になっている。現在のところコロナウイルスに対する対策というのが必ずしも有効なワクチンが発見されているわけではないわけですし、現在のところ治療法というのが必ずしも確立されてはいないという状況になっているわけです。対策としておそらく有効なのは外に出歩かないということしかない。ところがですね、この外に出歩かないといったことが実は経済現象に対して大きな影響を及ぼしている、マイナスの影響というのを及ぼしているということになっているようです。で、特に深刻なのはですね、このフリーランスで会社などに属さずにですね、自分で仕事を取って生計を営んでいる方たち、自分を支えてくれる組織としての会社も存在しない。予定されていたいくつかの仕事というのもキャンセルになった時の保証も必ずしも十分にあるわけではないという、そういう非常にですね根幹に関わる大きなですね問題というものに直面してきているわけです。で、フリーランスの方がもちろん端的な事例ではあるわけですけれども、また必ずしも雇用環境が十分ではない非正規の労働者の方々というのも景気が悪くなっていけば場合によってはレイオフということも起こっていく可能性もあるわけです。また業界によってですね、このコロナウイルスの影響というのは如実に出ているところもあるわけです。コロナウイルスの影響によって例えば不要不急の外出というのを控えるということが今、有効な対策として、言われています。その中で最も大きな影響を受けているのが例えば飲食業の方々ですね。外に出て何かを食べる、その時に感染が発生しやすい3つの条件、換気が悪いところ、不特定多数の多くの人が集まる、そして非常に近い距離でお互いに椿を飛ばし合う、そういう飛沫の感染のリスクがあるという可能性があると目されている飲食業のところにはなかなか人々が集まらなくなっています。またクラスター感染が起こりやすいと言われている、例えばスポーツジムであるとか、あるいはライブハウスであるとか、そういったところはですね、まさに存続の危機という状況にもなりつつあるようです。さらに、大手ではないですね旅行会社であるとか、あるいはイベント企画会社にとってもですね、このコロナウイルスというのは全く予期しない重大なダメージというのを与えているということがあるわけです。で、我々はですね、そういった生活にまつわる問題というのがこのコロナウイルスによって経済的に起こっているということをまず認識する必要があるんではないかと思っております。我々にも何か多分できることはあるはずです。例えば飲食業の人たちを助けるんだったらですね、アプリでですね、例えば出前館みたいなアプリがあったりとかですね、あるいは UberEats みたいなアプリがあるので、そういうので家で食べる、家にこもってですね、今食べる巣ごもり症候群みたいな言われていますけれども、そういうですね状況を例えば3食を1食ちょっと UberEats どっかで買ってみるとかですね、あるいはデリバリーしてもらうということだけでもひょっとしたらですね、その飲食業の人たちの、何らかの助けになる可能性はあるんじゃないのかなというふうに思います。デリバリーもですね、気をつけていけばおそらく感染のリスクというのはそれほど高くないというふうに思うわけです。そもそもですね、これで
企業の倒産などがもしも始まってしまう、あるいは中小の倒産が始まる、あるいは自分の生活圏の中におけるですね、何らかの業種のがもう立ち行かなくなるということになってくると、その地域の経済活動全体にも大きな影響を及ぼしていく可能性というのがあるんだろうというふうに思うわけです。政府の方もですね、それに対するですね、景気対策という意味を含めて、例えば岸田政調会長はですね、例えば現金を給付するのだというふうに言ってみたり、あるいは財務大臣はですね、商品券を渡したらどうかというような話をしたりしているわけですね。しかしですね、これ現金の給付にしても手続き非常に面倒でですね、で場合によっては現金というのが全て貯蓄に回ってしまう、かなりの部分が貯蓄に回ってしまうということで、景気対策に必ずしもならない、こういうその生活にですねの支援に必ずしもつながらないということがあるのかもしれないわけですね。あるいは場合によっては商品券の支給というのも、商品券をそもそも印刷するのに時間がかかって、また国会の中の審議を尽くして通すまでには5月ぐらいになってしまうんじゃないかという話もあるわけです。これから5月まで待っていては一体いくつの企業が潰れていくのか、倒産していくのか、全く予見できません。まさにこれはコロナによって発生しているコロナ恐慌ということになるんではないかというふうに思うわけです。政府のですね早急な対策、もちろん景気対策ということも非常に重要なんですけれども、それよりもまずは今こうした予期せぬことに生活を圧迫されているフリーランスの方であるとか、非正規雇用の方であるとか、飲食業、旅行業などなどの業種、あるいは宿泊業などの業種の人たちに対する抜本的かつ早急な対策というのが政治の力で求められている、そういうふうに思います。ぜひ政治の力を見せていただきたいと思います。